で最初は、まあ、説明というよりも爆心地どこですかとか結構聞かれるんで、まあ、この裏でって言って連れてってあげるとかそんな感じでやっとったら喜んでくれるんで、例えば被爆者の人と話を聞いたり、まあ、本を読んだりっていうのがあって、まあそういうね、やっぱり若い人が伝えていかんといけんなっていう思いがまあどんどんできてきて、まあ、今こうやって、で、まあ、最初見せてもらった写真で、まあ、いろんなところでこう火事みたいなのが起きよって、これ何の写真だと思うって、あ、原爆の後にこういう火事が起きたんですね、いやそうじゃなくてもう、ね、その日だけで約7万人の方が亡くなって、遺体を焼くところもないけ、こうやって至るところで焼いたんよっていうのを教えてもらって、あ、そんなすごいことが、ね、長いとしまして、いや、まあ今はまだ勉強中です。いやいや、でももうやっぱりしたもんだ、まあね、そういうような人がたくさん出てこないとダメです、うん、ほんまに。